札幌ドームのピッチに両チームの選手たちが入場してきました。今前半45分が始まりました。明治安田生命 J1 リーグ第30節、まあ、広島の場合は中3日水曜日にゲームがありまして、セレッソ大阪戦、さあここにドーグラスビエイラ、ドーグラスビエイラがペナルティーエリアの中に入ってくる、間を抜けてくる、倒れない、シュートは菅野、よく出た、いい間合いでしたね。さすがの距離感の詰め方、菅野選手でしたね、はい、さあ立ち上がり、いきなりセットプレーのチャンス、広島です。柴崎の右足、キーパーに近づいてくるボール、中央にこぼれて、後ろからビエイラ、こぼれれば決めた佐々木、広島先制、最初のセットプレーのチャンス生かしました。コーナーキック取ってから、はい、この後ですよね、セカンドのところのこのクリアがちょっとしきれずに、でしっかりとドグラスビエイラが、ああ細かいパス回しからいいですよ、右サイド金子拓郎、おっと荒木が足を取られた、金子拓郎の左足シュート、林弾いた、力ありますしね、金子選手は。左サイド、ここ菅がオーバーラップしてきました、低いボール駒井へ、駒井の右足シュート、林のセーブです。今のはいい動き出しですよね、柴崎が入れる、ヘディング荒木、ナイスキーパー、そして野上がこれを、まだ後ろから柴崎、藤井、藤井がどうする、右足で入れる、ドーグラスビエイラ、厳しい体勢からでしたが、この藤井選手のボールですよね、はい、これワンタッチで、うーん、クロスバー、しっかり抑えてますし、さて札幌は2人選手交代、広島1人交代、その中でもう1人エゼキュエウが今呼ばれました。いやここもナイスカバーですね、青山選手、はい、青山です。あ、触ったんですがドーグラスビエイラ決めました、今シーズンの6点目、まあ、ボールスピードあってコース良かったですね、落ち着いてましたね、はい、ここで長い笛、試合終了、中3日でアウェーに臨んだサンフレッチェ広島。サッカーを愛する全ての皆様へ、 J リーグはお客様にスタジアムで安心安全にご覧いただくために新型コロナウイルス感染症予防対策を徹底しております。これからも皆様にスタジアムで全力のプレーを、熱気を、臨場感を、一体感を感じていただくために J リーグは対策を徹底します。スタジアムでお待ちしています。